手作り。はい。くー。で、なんかあ、なるほど。あ、だからいいアイデアだなって。大事な部分隠れる感じですね。これでははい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 。ができると。完璧じゃないですか。くわ僕もともと世界一周、ー、ちゃんとここで出るっていうね。そうなんです。排水の設備を。一回入ったらやっぱめっちゃ気持ちよかったですね。とんがり屋根が可愛いですね。後で大きいやつもらいますってさ、ちょっとね。こんな感じで取れた。はい。やっちゃってますね。ありがとうございます。お疲れ様です。仕事着仕事着。めっちゃ仕事帰りじゃないですか。
しんだけど。やけんなんやって。うん。なります？そんな感じで。いや、今んとこ不具合なし。基本的に本当もう自分の分しか。ギアがなんか持て余しとるなみたいな感じで、たまたま彼女に会った時になんかそんな結構やってるから精力的になんか持て余しとるけんなんか声かけてよみたいな感じでしたらもうドンピシャによく YouTube で見る感じのやつ。マジっすか？めちゃくちゃうまい。うん。マジ焼き加減どう？うまい。やったね。いや俺かぶったって思ったっすわ。ね、チャーハンかぶり。そうまさかの。そうだったっすわ。麻婆辛いけん。うん。でエビはさっき椿あるこうできはい。殻が持ってる。他に置いた。ここにある。た。辛いの？大丈夫です。あ、じゃあここに。あ、松野ありがとうございます。なんか火加減とかすごいですよね、本当ですよね、なんか頂点ですよね、だってね。始めた本当タイミング。瀬戸康史とかですね、なんか細々とやってましたけどね、昔ですね。どういう味付けというか。そうやね。タコスとかで使うほら豚。そんなノリかな。ワンワン。どうぞ。いただきます。よいしょ。赤ワインがあるけど、ゆげくんどうする？後でもらいます。あ、その。手でわかりますよね。素晴らしい。鉄鍋だからこそのあれですね。うわー、真似したい。めっちゃ簡単ですよ、これ。まあでもその前日の仕込みが。浜があるじゃないとこ。じゃ玉砂利。玉砂利ですよ。多分その辺のとこでなんか。なんかタオもなんか昔はなんかよく取れたらしいけどね。タオは有名ですね。牛でね好きでね。父さんは天才だね。わあ。うん、うまい。
ないっしょでもセンター